こ？あ、本当だ。はい。新高等第10試合、塚田 JFC ドッジボール部会、チーム高さん、11対7で塚田 JFC ドッジボール部の勝ちです。B 高校第12試合、港ファイティング A チーム対グリーン狭間、5対9でグリーン狭間の勝ちです。お兄ちゃん当たんないよ。頑張ってるよ。